分からせてあげないとね。少しだけ本気出しどう？やるじゃないの。どうかしら。よくしてあげるわ。どう？はい、もっとよく狙わなきゃ。前準備が重要なの。何よ。もうサービスしちゃう。たっぷりね。どう？恋に落ちるのは一瞬よ。ね、そうでしょ。ほらほらほら、あなたも私もグッドルッキングブレイク。私の魅力伝わったかしら。撮影の邪魔よ。年寄って本気出しちゃおうかしら。お任せください。騎士として敗北し、修道士として破壊し、総長として廃絶した。何もなせぬまま怪人に帰した我が無念、今ここで晴らそう。ピレリナー地蔵テンプル。よくしてあげるわ。どう？礼儀を知らんの。前準備が重要。何なのだ。もろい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 。どう？シャッターチャンス逃しちゃダメよ。勝ってるじゃない。当然ね。欲しがるし。どう？もしや削る気満々。前こうやってもっとよく大事にしまっておきなさい。いいだ。やるじゃない。あはは、ミスったな。まったくこれじゃ。クイーンは私。